はい、皆さんおはようございます。私は現在 JR 市川駅に来ています。今回はですね、ついに登場した中央快速線のグリーン車に乗ってきたということでやっていきたいと思います。中央快速線のグリーン車は2025年度春からサービス開始いたします。今までグリーン車、普通列車グリーン車というのは総武快速横須賀線や東海道線、常磐線系統などでしか運用しておらず、首都圏5大路線のうち唯一中央線だけグリーン車がついていない状態でありました。しかし東京駅の混雑緩和や通勤通学の快適な移動時間を提供するために中央快速線にもついにこの2025年度春からグリーン車が運用開始いたします。で、グリーン車サービス開始に伴い2024年10月13日からお試し期間として中央線のグリーン車に先乗りし、快適性や乗り心地を体験できるという特別なサービスが開始いたしました。2024年10月13日から2025年度ダイヤ改正前までは無料で中央線のグリーン車に乗れるということなんですよね。中央快速線グリーン車のサービス区間は中央線の東京から大月間と青梅線の立川から青梅間、東京から青梅ということですね。そこの区間でグリーン車のサービスが開始されます。中央快速線グリーン車には一つ大きな目玉ポイントがあるんですよね。それはドアが2枚開きとなっているんです。通常他の総武快速線や横須賀線、東海道線系統のグリーン車というのは普通片開きとなっているんですけど、中央快速線グリーン車は唯一2枚開きとなっているんですよね。どうして中央快速線のグリーン車だけドアが2枚開きじゃないといけないのかというと、混雑緩和を目的としたものなんですよね。中央快速線の平日朝ラッシュの東京方面の列車本数があまりにも多すぎるため、遅延が発生するとそれでもう電車がもう詰まってしまい、それがどんどん大きくエスカレートし、遅れが生じてしまうんですよね。それを少しでも和らげるために中央快速線は普通の一般車と同じようにドアを2枚開きとし、混雑緩和に特化したものとなっているんですよね。ということで今回は中央快速線グリーン車の無料期間ということで早速乗っていきたいと思います。今回は東京から大月まで乗ることにします。それでは今回も最後までよろしくお願いします。グリーン車乗車口5号車と書いてありますね。いや、中央線でこのオレンジ色の電車でグリーン車ってめっちゃよくありますよね。いや、すごいなこれ。グリーン車お試し期間のご案内の紙がありましたね。冒頭でも言った通り、中央快速線青梅線では2025年春からグリーン車サービスが開始となります。で、それに先立ち、12両編成電車を、10月13日以降順次導入する形となって、サービス開始の、間までは、グリーン車は料金不要となって普通に乗れるようになります。無料開放ですね。お試し期間として無料で乗り心地を体験できたりできます。で、12両編成の電車には4号車と5号車がグリーン車となっております。お試し期間中の間は係員の清掃や座席の方向転換は行わないと書いてありますね。で、このお試し期間中は JR イーストフリーバイバイやトイレやゴミ箱などのサービスは使用できないので、あくまでこれは無料のお試し期間ということで座席に座るだけしかできないようになっています。1番線に東京止まりの電車が参ります。
16分までお下がりください。この電車は12両です。ガチでグリーン車つけてる、連結してる、すごい。こんな感じなんですね。かっこいい、めちゃくちゃかっこいい。何これ、すごい。おー、ピカピカですね。新品さながらの車体です。今から2枚飛びで混雑感をどっかするように取り付けたので、この2枚扉の利用者は、常磐線の昔走ってた415系を思い出しまして、あちらの方も、確か2枚扉だったので、別に考えるとめちゃくちゃすごいですね。しに閉まるんだ、すごい。新車の匂いがすごい。座席周りの紹介をしていきたいと思います。座席背面にはこんな感じで大型のテーブルが
Special rapid service train for
お求めのお客様がいらっしゃいましたら、駅をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。車のデッキに来てみました。デッキはこんな感じで、かなり広々としていますね。右側の階段を下ると、1階席の方に行って、左側の方に行くと、上側2階席の方に行けるようになっています。でこのゴミ箱なんですけど、とりあえず緑に緑に締めきります。ここに使用停止のテープが貼られています。サービス開始後はここを使えるようになるでしょう。使用できないようになっていますね。東京駅で話したと思うんですけど、サービス開始まではゴミ箱やトイレなどは使用できないようになっています。ロックがかかってますね。ロックがかかっているということなので、サービスまで開始までは、ご利用いただけないと、普通車のトイレの方を利用しなければいけないということなんですね。こちら、洗面台の方はなんですけど、洗面台はこれ利用できるんですかね。利用できる、できますね。しっかり水が流れるようになっています。
はい、というわけで東京駅から約1時間半ほどかかりまして終点の大月駅までやってきました。乗ってきた電車は折り返し、中央特快東京行きとして運転します。やっぱり中央線の、グリーン車乗ってみた感想なんですけど、とにかく快適でしたね。もうなんだろう、もう日々の通勤通学でもう人混みがめちゃくちゃ多い中央線というイメージなんですけど、もうこの中央グリーン車がつけばもう快適性抜群間違いなしということなんですね。もう体からもう全身に伝わってきて、めちゃくちゃ快適に過ごせました。サービス開始は、2025年3月のダイヤ改正後からです。それまでは、無料で乗れるので、皆さんも中央線に乗った際はぜひこのグリーン車、乗ってみてください。それではこの動画はこの辺にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いします。